はい、トミーさん、こちらのボルテス。今日もというか、またも、ダイパの続きやっていきまーす。ちょっとね、これ楽しすぎるわ。やりたくなっちゃう。で、前回、マーズ、もうなんとかマーズを倒して、で、ウルボザがね、仲間に入って、そうか、ボッタイシに進化したのか、前回の終わりに。ところで終わって、で今度はここを北に進んで、白帯の森に行くところで終わってたのかなと思うので、この続きやっていきます。よし、とりあえず北上していこう。でここなんか出るかな、珍しいポケモン。待て、こいつ、おい、プラスパワー、これはどうだろう、使うことあるかな、わかんないけど。山男さん、下向いてください。せーの、はい、ありがとうございます。ちょっと待てよ、こっちは何、ちょっと待って、足かい。これ何？何もないじゃん。え？何ここ？何この台？え？意味な？この空間。はい。OK。何お前？そんな動きしないで。地下大洞窟の空気を入れ替えている。おお。地下大洞窟の話が出てきた。おお。待って。オレンじゃないこれ。神。オレンはでかい。次はこれ。モモンか。モモンはまあ別にいなくてもいいかな。で、これ何？モンスターボールか。まあ。モンスターボールはいいね。使い道はいくらでもある。で、こっちはそれだけで特に意味なかったか。バカ！危ねえ。なんか大人のお姉さんみたいなやつに見つかるとこだった。待って、これはもう危ない。で、ここは、オッケー。避けていけてる。でもこんなに避けたらダメか。ちょっと、岩を、山男ぐらいなら戦った方がいいかもしれん。よいしょ。ちょっと戦うか。あ、でも待ってよ。今、挑んだはいいけど、水タイプ技持ってねえわ。しまった。忘れてた。このポッタイシ、水タイプ技ないんだった。まずい。待って。あ、でもメタルクロコとかがつくんか。うわー、上取られてるし。まずいね。締め付けるか。3発はやらないきゃいけないか。これまずくない？死ぬんじゃない？待って、セーブしてないし。いやー、そうだった。水タイプ技覚えてないな。同速これ。なんでだ？同速っぽいな。え、これ耐えて。あ、でも意外と耐えれる。もう一発で倒せるかな、これ。これ倒せなかったら積んでるんだけど。どっちみち、ここは、行くしかないな。急所当てて。なんか、丸くなるとか。おい、ナイス。あ、でも、ナイスじゃないか、これ。耐えられるかな、次の攻撃。防御上げられちゃうと。これ待って、相手あと1体か。あと1体でか、こいつだけか。なら、いけるんじゃないか。いや、落ちてくれ。落ちてくれ、頼む。オッケー、危ない。なんとか落とせたか。いや、ダメだ。うかつに戦えねえわ、これ。ウルボザもいつ進化だ？ 16 レベルだっけ？お腹でっか。お金もらってもしょうがないしな。ダメだ、戦えないわ、やっぱり。オレンの実でとりあえず回復するけど、きついね。こんな状態で。てか、ここなんか出るのかな、野生ポケモン。待って、あれと欲しい。待って、危ない。右行って、オッケー。ちょっとここら辺さ、一回何出るか試してみよう。え、全然出くわさないじゃん。お、やっと来た。あ、もう相変わらず、ブイゼルなんだ。まあそうね、この辺は特に、見た感じ、パチリスとかブイゼルとかそういう系だな。ビッパ、パチリス、ブイゼル、カラナクシ。懐かしい、カラナクシ。で、ちょっと待って、ここにいてもしょうがないな。こっち行かないと。ここ何？これさ、休憩させてやろうとか言って回復させられるんじゃないの？それちょっと困るからやだな。そっか、ここに落ちてるもの何がある他に。カゴの実、モモンの実、まあ、実がいっぱいあるのと、傷薬とかか。
あとは？ちょっと待って、何ができるこの人たち。お前一人で白帯の森抜けられるのかよ。うっせな。おい。あ、危な。いいえ、危ねえ。ちょっと、セーブしとこう、一回。あ、てか、オートセーブまた入ってるな。まあ、いっか、セーブ入ってても。いや。先進むか。ここが205番道路から白帯の森ね。オッケー。こっち何？あ、こっちもいきなり白帯の森なんだ。あれ？じゃあこっちの左何？左も一応白帯の森か。何お前。危な。え？こいつ戦闘する人？かな？わかんねえや。BGM が懐かしすぎるんだって相変わらず。黙っちゃった。はじめまして、私の名前はモミ。待って、この人さ。ハピナスだっけ？ラッキーだっけ？使ってなかったっけ？のぼるさんって名前なんだ。ねえ、のぼるさん、お願いがあるの。この森抜けたいけど、あたし一人だけじゃ心細いの。銀河団とかいう怪しい人がうろついてるって聞いたし、旅は道連れって言うでしょ？ね、一緒に行きましょう。ルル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 ーン。おお、え？直してあげますからねって言ってるけど、多分直してくれてはないよね、今の段階で。うん。でもこの人はラッキーかなんか持ってて、直してくれる記憶はある。じゃあ先進んでこう。進みながらね、あれを攻略本読むのがマジで難しいんだよ。待って、ここ戦わなきゃいけないから左行こう。ちょっと左行って、こいつは無視したい。すごいなんかぼやけてるな、視界が。これ何？何これ？表面が苔で覆われている。触るとなんとなく気持ちいい。なにこれ、変なの。ここ白帯の森ってさ、夜だと一定確率でムーマ出るとかあったよね。俺昔ムーマ欲しすぎてさ、ずっとそれやってさ、でも全く出なくて、でやっと出たって思ったらボール全然用意するの忘れてて、唯一もらってたマスターボールを使っちゃったんだよね、そこで。おい、出てくるんかい、ムーマ。噂をすれば出てきやがった。ただこれは、そのラッキーが卵を見せてくれるんだけど、野生ポケモンとは戦えないから、逃げよう。で、めっちゃ出るやん。ムーマめっちゃ珍しいよね、多分、ここで出るの。ちょっと待って。ページを押さえておきたい。OK。よし。あ、待って、もう、ちょ。逃げます。ヘムッソは無視。で、ここ上行くしかないな。これは戦うことになるな。卵を見してくれるかな。してくれると信じたい。ちょっとした散歩。なんたってかっこいいな。虫ポケモン。で、決まり。って言って何使うんだろう。ヘラクロスとかだったらかっこいいから許すけど、使ってくるポケモンによっちゃお前のこと、ヘムスとかかっこいいと言ってるのか、お前は。目、節穴にも程あるだろ。待って。ガンプ、パチリスがまずいよな。ラッキー111も体力あるの、やばい。え、回復してんだけど。え、なんで回復してんの？あ、モミが回復してくれるんだ。PP も。PP まで回復してくれるんだったら、うわー、しまった。それなら水鉄砲取っとけばよかった。いや、しまった。いや、だってここはもう使用だからどうしようもないじゃん。どうしようもないってことはさ、回復してもいいってことなんだからさ。いやー、しまった。もったいねえ。痛えよバカ。おい、当てろよお前。何してくれてんの。とりあえずケムッソは一撃で倒せるでしょ。で、これあれか、バトルが終わるたびになんだ。あ、ここ一旦変えるか、ウルボザに。ちょっとパチリスきついよね。で、ダブルバトルの威嚇はマジで最強だから、一旦ここは入れ替えよう。これだって多分、スパークがウルボザに飛んでくるでしょ。
で威嚇で下げてるから、下げている上にタイプ、今一つだから全然食らわないはず。オッケー、完璧。チャームボイスはナイス。それ持ってんなら最初から使って。弱っ。風起こし、風起こし今一つの割に強いな。あ、でもそう、噛みつく覚えてるわ、そういえば。いや、だいぶ戦えるようになってきてるね。つぶらな瞳はどっちに打った？どっちもか。攻撃がど、あ、おい、お前外しすぎ。風起こしが痛いんよ、地味に。今一つの割に痛いんよな。まひれ。ウルボザが一番遅いしな。風起こし何ダメ食らった？さすがに耐えるよな、でも。せっかはまずいと思ったけど、ラッキーに飛んだな、いいや。お前、マジでさ。舐めてる、こいつ。あ、でもナイス。ラッキーが攻撃吸ってくれてる。それはありがたい。ここはでもな、どうしようかな。困ったな。いいね、レベルがめっちゃ上がっていく。次はカラサリスか。カラサリス、カラサリスはもう一回パチリス行きたいところだな。パチリスじゃない、ウルボザで電気ショックで落としたいところではある。こっちにせっかく打ってくるのはまずい。急所か。あ、でも急所でそんだけなら、まあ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 。チャームボイスは、お、カラサリスに結構入るね。落とせるんじゃないワンちゃん。ちょっと無理か。でもこいつ硬くなる、どうせ使ってるだけなんだから、アンブシでいいや。で、ちょっとパチリス落とすか、さっき。このカラサリス放っといて。今チャンスだから、噛みつくパチリスに言うと。ラッキーがまひったりすると、やっと当てたな。マジで全然当てないやん。ビヨっていく。で、噛みつくをパチリスに打って、ちょっとずつパチリスをいじめていこう。パチリスは、ちょっと、一番要注意かもしれん、こいつらの中で。あとは、ラッキーが卵を身をこっちにしてくれたらいいんだけどな。ナイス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 。あ、でも、A 下がってるから全然食らわねえわ。チャームボイスも地味にね。うわ、でもカラサリス落とすのはちょっと、やめてほしかったな。カラサリスはちょっとあそこにいてほしかったんだよな、置物として。あれでも、あ、終わりか、あいつで。あ、ならいいや。ならよかった。とにかく、まあ、噛みつくでいいでしょう。混乱が解けて石化を？ラッキーか。ラッキー、マジで。うわ、マジでずっといてくれ。ずっと一緒にいよう。結婚してください。もみ？もみさんだっけ？何さんだっけ？経験値をもらった。いやー、強。え、待って、進化じゃない？ウルボザ。スパーク覚えたい。完璧に覚えさせます。パン、完璧に覚えさせるって何？ここは充電かな？さすがに。充電はいらんよな。充電はいらんと思うわ。ああ、でもな、睨みつけるのが良かったかな。さすがに。まあいいや。18レベルに上がったと。いや、いいね。ここ助かるわ。本当に。虫ポケモンのかっこよさ。無視するなよ。虫は無視なのって、それ、まあ、霞と一緒で言ってること。おお、来た、やっぱり。ルクショーか。いやー、懐かしいね。ドゥン、ドゥン、ドゥン、ドゥン。モミさんもうずっと一緒にいてほしいな。髪長くなった。ウルボザはルクシオに進化した。次の進化が多分30レベかな。新しく図鑑に登録されます。前足で仲間の体に触れる。爪から流す電気のリズムで気持ちを伝えるのだ。へえ。電気爪から流すの。これでまた回復してんでしょ。だって強もみ。最強じゃん。麻痺直し。もうもみさえいれば麻痺直しもいらないよ。いやでもむしろここはね、戦いたい。なんなら。トレーナーとポケモンの心が一つに通い合えば、不思議な力が生まれる。見える見える。君の敗北が見える。お前マジで。もみを味方につけた俺の強さ。てか、こいつさ、なんかサイキックか。こいつらってあれだっけ、
ルビ様から追加されたモブだっけ。うわ、ちょっと待って。やめて。ケイシー、ちょっとトラウマだからやめて。あ、てか、なんか、モミ、虹つけてるやん、ラッキーに。あ、てか、そうだ、俺もあれだ。あれつけないと。なんだっけ。ルクシオに、あれつけてあげないと。そう、エナジーボールとか、そういうことやってくるのが。死ぬ。待って。あ、やめて。よっしゃ、リベンジマッチやぜ。ちょっとね、ルクショーの進化がもう一度になったから、忘れさせる技を、睨みつけるの方にしてきました。まあ、どっちがいいかちょっとわかんないんだけど、まあ、とりあえず、あっちにしてきた。特防上げ、出た方が強いのかなと思って、ルクショーのは、あれにしたね。なんだっけ。睨みつけるを忘れさせて、スパークを覚えさせました。ちなみにスパークって60個。あ、強いね。強いな。俺はまあ、スパークで行くしかないっしょ。先生の爪もついでに変えてきた。多分ここでは。うえ、つんよ。あれ、俺が役に立たないと思うんで、エナジーボールのせいで。まあでも今一つでしょ。今一つじゃないのか。あれ、今一つじゃなかったっけ。違う、そうだ、草に電気が今一つなだけだわ。何を言ってんだ。まあ抜いてたから、これもスパークで勝ちでしょ。え、抜いてないんかい。どうするかこれ。あ、そっか、俺そもそも先生の爪だったわ。まあでも天使のキスが入ってるおかげでスパークが入って決まって勝てるね。オッケー、ルクシオ。いやー、ウルボザが一気にだいぶ戦力になってくれるようになってきた。ここ大事だな、ここ。白帯の森。私が、かわいい。え、かわいい。サイキッカーの、ヨリコだっけ？なんて言った？俺の予感には誰もいないはずなのに、何かの気配が漂う。俺の予感の話するの？ねえ、不思議なんて、不思議なことはいくらでもあるもんだな。森の予感の話はもう本当に尽きないけどね。あー、いいね。戦闘はこの、ここでは戦闘ガンガンしていきたいね。で、上は何あるんだ？上は何あるか見に行きたいと思ったら、野生のポケモン。ミミロルや。おっと、待てよ。ミミロルは11レベルか。これってもさ、ダブルバトルでさ、一人捕まえて一人捕まえたら一人どうなんの？ミミロルは実は捕まえようと思ってるもう一人のポケモンですね。ミミロルは捕まえたい。噛みつくでいいかな？噛みつく。待って、アクタイプってもう入ってる？ルクショーの段階で。アクタイプまだ入ってないね。じゃあ噛みつくが一番威力低いか。一旦。でもこれ耐えなかったらリセットじゃね？いや、耐えるだろ。さすがに。やっぱり。耐えてくれた。でも待って、命の雫。何それ。あ、回復技か。卵身じゃないんだ、回復技。いや、でもありがたい。それラッキーがずっとやってくれてりゃ、いくらでも投げれるやん。で、マイルドはそうだね。一生硬くなるやってるから。あれ、これってさ、投げれないボール、もしかして。うわ、そうなんだ。え、どうしよう、これ。え、その場合ってどうする？マイルド倒したら多分マイルドの経験値も入っちゃうよね。うわー。どうしよう、それ。いや、それだとダメだな。その場合はもう縛りに反するわ。逃げるしかない。ごめんよ。まだ今じゃなかったみたいだわ、ミミロル。また後で捕まえに来る。とりあえず先に進もう。こっちはなんかあるかな。ちょっと待って、白帯の森のページを見たい。ここで手に入るのは毒消し、麻痺直し、スーパーボール、傷薬、甘い蜜。傷薬は絶対欲しいね。で、ちょっとここは一旦戦い
戦っていこう。せっかくねモミさんがいるときにいる間に戦っといた方がいい。絶対に虫取り少年マジめっちゃおんな。なんかこいつら顔おっさんみてえだな。うわミノムッチだっけこいつ、なんだっけ懐かしい色に、なんか全然いろんな色のやつがいるやつ懐かしい。ここら辺よく分かってないんだよ。ミノムッチチュリムとかだったっけ、なんかよく分かってないんだよな。とりあえずケムスト一撃で落とそう。これ落ちるでしょ一撃で。オッケーオッケーオッケー、いいね。ルクシオがどんどん成長していってる。ありがてえ、マジで戦力が一人でも多くいてくれるだけで助かるわ。チャームボイスは多分半分も入んないから、ミノムッチの体当たりこっちに打ってくんの。全然食らわんやん。あ、毒ケール、うわ武蔵思い出すな。懐かしい毒ケールとか。いや指人形ずっと持ってた記憶がある昔。念力、あ全然ね、ラッキーに打ってくれる分にはね一向に構わないよ。ラッキーマジで無限の耐久を持ってるから、本当にヘイト買ってくれる、本当にただのタンク。ここいやスパークって絶対いいな。ナイス先生の爪。いやどっちみちルクシオが一番早いか。だからルクシオ所属地で言ったらそんなに速くないはずなんだけどね、スピードは。オッケーオッケーオッケー。ここ草タイプがいなくなったらちょっとぽったりして出そうかな。ルクシオの成長はまあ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 結構いいとこまで行ってる感じするから。マヨルド出てきたか。いやマヨルド出てきたならもうこのまま仕留め切りたいな。いやマジで強い。お耐えたけどまひった、かわいそう。いやお前もうチャームボイスだけ打っててくれりゃいいよ。でもラッキー本当に、てかモミさんが強すぎる。チートだわこの人、永遠に回復してくれるんだけど。いやずっと一緒にいて、マジでずっと一緒にいて、結婚指輪渡そうよ本当に。てかマイルドはいつまで固くなるしか覚えとらんの。さあマイルドが落ち、次のポケモンは天使のキスはもういいでしょ。攻撃技チャームボイスしかないのか、もういないのか。こいつスパークしてあと一体何か出てきて終わりか。まあ森だからね、ルッコッタイシが出番少ないな、仕方ない。まあ前回あのマーズに大活躍だったし、おっちゃま、あ懐かしい。おお、やばい、ちょっと静かにしなきゃいけないのに。こいつも懐かしいな、この鳴き声本当に一生忘れないよね、一回聞いたら。いいなぁ、見た目だよな、これ。何をモチーフにしてるんだろう。なんか、バイオリン虫みたいなやつかな。なんか、でも、指揮者っぽい感じするよね。コロトック。なんか、音楽家みたいなのと、何かを、虫をモチーフにしてるんだろうな。オッケー。同レベルになったぜ、ついに。いいねぇ。あわわわわわ。あわわわ。ヨッシーだな、こいつは。絶対ヨッシーって呼ばれてるよ。野生のポケモンが2匹同時で飛び出すなんて。あ、喋りかけれるんだ。喋りかけれるの、私のポケモン回復は得意なんだけど攻撃が苦手なのよね。いや、全然助かる。お、こっちにあったんだ。ほんとだ。うわ、傷薬だ、でけえ。攻略もよく見たらそこにあるわ。あとは、ここの看板の上に、そうね、サイキッカーがいて。で、あとはトレーナーはいないかな、特に。いないっぽいな。いないっぽい。コダックとアサナ。いや、コダックも霞思い出すわ。ちょっと噛みつくしちゃダメだね、コダックに。何のこと言ってるか分かんない人もいるだろうけど。噛みつくしたら頭痛がひどくなって念力されちゃうからね。ちょっとスパークしとこう。スパークで一撃で落としとこう。いや、マジで強い、ルクシオが。いやー、
即戦力とはいかなかったけど、一気にここで株上がってきたね。待って、ケタグリはやめてあげて。朝なんも、朝なんてでもルビサファだっけ。朝なんからなんだっけ、あいつだよね、カボチャパンツだよね。サイキッカーもう一人にちょっと出してあげるか、俺を。ちょっと出番少なすぎるね、いくら白帯の森とはいえ。わけは分からず自分攻撃しといてくれ。ケタグリまずいね。ちょっと待って、ラッキーがやられるのはちょっとかわいそう。あ、でも抜群じゃない？だよね、全然食らわんやん。まあここはツイーバムでいいでしょう。オッケー、ナイス、いいね。こういう余裕も見せれるね、このモミさんがいることによって。おー、それは忘れさせるよ。え、何？甘えるだな、さすがに。甘えるだ、それは。他にも忘れさせていい技がない。オッケー。ついに攻撃技だけになったな。可愛いんだけど、この、こいつのキャラ。こっちは別に微妙だけど。ああ、朝な。てか、お金がどんどん溜まっていくな。いいね。ここ何？なんで火当たってんだ？特に意味はないのか。あとは、あとは特になさそう。こっちの左上にモンスターボールがあるぐらいだな。これ何？お前蜜か。いらね。全然いらねえわ。なんか道森の花みたい。で、こっちは森の予感だね。矢切りしたら。うわー、抜けちゃう。あはー。もみさん、私一人だったら絶対に無理だったわ。ありがとう、のぼるさん。あー、別れちゃったよ。よし、じゃあ俺は一人残って、やつを探すぜ。いきなり出てきたけど、なんか運命的に色違い現れたりしねえかな。いや、ミミロルはね、入れて、ちゃうでしょう、もちろん。噛みつく。お、先生の爪。これ死なない？死んだらリセットよ。あ、死なないね。丸くなるか。丸くなるが全然いらんすね。まあヒールボールかな。ヒールボールはでも、まあまあ似合うんじゃないか。こういうピンクいのは。ピールボールの色合いがマジでヌメイルなんだよな。今のところ100発100中じゃん、モンスターボール。いいね。オッケー、新しい仲間も加わったぜ。チュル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 。気温を感じると両耳を立てて警戒する。寒い夜は毛皮に顔を埋めて眠る。へぇ。耳取る。あ、つけないと。やっぱりまあミミロルはね、みんなを癒してくれるような存在であってほしいなぁと思うので、なんか花とかから名前つけようかなと思って、なんかいろいろ調べてたら、コデマリっていう花があって、優雅、上品、友情っていう花言葉みたいだから、ちょっと友情っていう言葉にちょっと惹かれてね。優雅で上品で友情で、コデマリという名の通り、小さな球状の花をいくつもつけるみたいですね。コデマリなんで、マリちゃんにしよう。君はマリだ、今日から。決定。マリを手持ちに加えました。あ、見てみよう、早速。ちょっとスイッチが暗転するぐらい長いこと考えちゃってたんだけど、マリの強さを見てみよう。勇敢。あー、でも素早さ下がってんのが。なるほどね。で、逃げ足持ってんのか。逃げ足持ってるのは地味にいいんじゃない。ちなみにどんな特性が他にあったっけな。肝っ玉とかは
あれだっけ、進化しないと変わんないっけ。友達思い、勇敢な性格なんていい子やん。立派なミミロップに育ててやるからな。とりあえず一旦戦闘にしよう、マリちゃん。で、性格じゃない、なんだっけ、あの特性は逃げ足と不器用の2つみたいで、まあ不器用だとさすがに意味ないからこれで良かったかなと思ってるんだけど、どうなんだろう。ちょっとここら辺のコイキング集団と戦ってみるか。あれ戦えないっけこの人たち。あーだよね。ちょっとマリのデビュー戦と行こう。え、そんな悪い顔してる、めっちゃ悪い顔してるやん。トサキントだし、え、なんでそんな悪い顔してるのちょっとそれは気になるわ。いいぞ、頑張れマリ。いやでも相手レベル高いな。必ず攻撃下げるの、必ず先制攻撃できるのか。つぶらない瞳強いな。とりあえずまあタイプ1のハタクでいいんじゃないか。尻尾を振るはちょっとめんどくさいっす。まあでもどうだろう、あ、尻尾振るは防御下げるのか。防御下げるんだったらぶっ、え、でもこいつ何してくるんだろう。角でつくとかか。いや、じゃあ関係ないじゃん。尻尾振っててくれた方がいいな。むしろ。混乱だけやめて。オッケー。とにかく叩き続けろ。まあ、まだね。あ、オッケー、ナイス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 。この、マリちゃんはそんなに、体力がないから、オレンの身で足りるぐらいのね、体力の減り方しかしないんで、足りんくなっちゃったけど。マリちゃんって言うとなんかサトシのお母さんのバリちゃんを思い出すから、ちょっと呼び捨てにしようか、マリにしようか。やっぱりあ、やばい、マリが死にかけちゃった。デビュー戦飾らせてあげたけどちょっとしんどかったな、ごめんな、ごめんよ。ちょっとダメだったなこれ。デビュー戦、まあでもか戦いてえよな。まあもう一旦ごめんだわ、一旦お役ごめん。こっからが白帯シティが、ここさパチリスとか出た記憶あるんだけど、待って、それは回収していかないと。オレンの、え、ちょっと待って、オレンの実取れすぎじゃない、待って、これ何個になった。ちょっとさ、こんなに回復アイテムあったらぬるくなりそうな気がするんだけど、まあまだ大丈夫かな、そんなにぬるくはないかな。ちなみにポケモンってこれさ、通信じゃない、なんかオンラインじゃない時にさ身を持たせてたらさ、体力半分以下になって食べた時って消費されるよね多分。で、白帯シティ到着。昔を今につなぐ街、うわ懐か、え、なんかでももっと間抜けな BGM だったよね昔。電車に乗れば気分爽快だね。なんでお前普通に歩いてんの。おっと、そこのトレーナー、むむむむむ、お前はちょいと強そうだな。ポケモンを取るのは諦め、いや許してやろう。めっちゃ虫取り少年いるじゃん。僕の友達銀河団に大事なポケモンを取られたって。本当かな、銀河団かっこいいからよくわからないよ。かっこいいんだ。あ、自転車屋さん来た。エリートトレーナーがすごい。なんかこうやって古い街らしいけどビルがたくさん並んでいて、とてもそんな風には見えないね。昔を今に繋いでるからか。で、白帯シティ、ここか。初めて来た時に手に入るもの、ポケッチアプリ、夏木チェッカーはいるね。非常にちょうど今必要になったわ。君何してんの。店長さん銀河団のビルに行ったっきり帰ってこないよ。へえー、じゃあもらってこうぜ。何ガクガクになったけど。マジか。あとは探検セットもここか。なるほどね。とりあえず白帯ビルに行こうっていうとこだね。あとは何ができる、特にでもなさそうだな。戦いにまつわるものは手に入らなさそう。生命判断、あ、名前変えれる場所ね。まあ、特に変えるつもりはないけど。で、いや、はっ、あら、ポケモン図鑑七カマド博士のお手伝い。君の名前は、そう、登るっていうの覚えておくわね。私はシロナ、ポケモンの神話を調べてる。
物好きなポケモントレーナーよ。この白帯には大昔のポケモンをかたどったポケモンの像があるの。何でもすごい力を秘めたポケモンだったって残されてる。君もそんなポケモンを探していればそんなポケモンに出会うかもね。君もポケモンを探していればそんなポケモンに出会うかもねか。そうだ、これを使ってみたらどう？アザマシン93。え、何それ？93って何？遺伝はアプリ。居合切りで。おう。ポケッチの居合切りを使うといけなかった場所に行ける。それってポケモン図鑑に大事なこと。え、97って居合切りなんだ。あ、でもそっか、秘伝マシーンじゃなくなってるのか。銀河白帯ビル、ポケモン募集中。この木はなんだか秘伝技で切れそうだ。え、ポケッチアプリ使ってくるね。どれ？居合切り。あ、ダメだ。できねえ。あ、でもこれってさ、覚えさせなきゃダメなのか。ただこれ多分マリーが覚えれるんじゃないのかなと思うんですけど、どうですか。ちょっとこういうのびっくりマーク気になっちゃう。虫除けスプレー、やっぱ覚えれるね。え、イヤギリって命中95なんだ。はたくより強いんじゃん。マリーの主力タイプ一致技として使うべきだね。3個あるなら十分だろう、イヤギリが。跳ねるは絶対いらない。迷うことなく跳ねるでいいな。オッケー、パパパパンと。これでいけるか。え、使って。昔だったらさ、ここにさ、イヤギリっていう項目があったけど、ないね。なくなっちゃってる。どうしよう。まだ使えないのかな。これ何するんだろう。ポケモンセンターにいる女性。あ、ポケモンセンター入らなきゃダメなんだ。初めて入る。話しかけるとポケッチアプリ夏季チェッカーをもらえる。どれ、この人か。まあ素敵なトレーナーさん。どんなポケモンと一緒なの？このポケモンのポケッチのアプリであなたとポケモンが仲良しなのかがわかるんだよ。ボラアプリをポケッチに追加した。仲良しチェッカーで懐いているポケモンがわかります。やってみよう。チャレン。あ、こんな夜中にやってんのがまたバレた。夏季チェッカーどれだ。動いてるやつだっけ。あー、懐かしい。ハートが出るんだっけ、これ。あ、なんか跳ねた。なんで？全員タッチすると跳ねるみたいな。そんなんあったっけ？違う。なんかやると跳ねるんだよ。あ、ここ、地面タッチするとか。懐かしい。なんとなく画面が動くから、これでもつけとくか。で、ちょっと、どうしましょうかね、次は。ニックネームを変えてもらうのはどうでもよくて。チカおじさん。どこにいんの、チカおじさん。チカおじさんから探検セットをもらうだって。探検セットどこでもらえんの、これ。チカおじさんってどこだろう。ここかな。待って、右のあれ何だった？何も誰もいねえ。これ右何これ。あ、ジムか。何かと思った。邪魔だな、ポケッチ。これなんか、右上にしかで、乗っけれなかったのか。まあいいんだけどさ。ここか？あ、チカおじさん。来た、これ、待って、探検セット手に入るよね、もう。地下大洞窟行きてえよ。化石掘りましょう。私、黒金の炭鉱博物館のものですが、地下おじさんのアドバイスを聞いて化石を掘りまくるつもりです。ここで一つアドバイスを。何でも化石を掘った時に出てくる黒い岩はとても硬いとか。叩きすぎると壁が崩れます。これを忘れなければあなたも立派な化石より。ちょっと待って、これ。地下おじさん。わしが一番最初に地下大洞窟を掘り始めた、その名も地下おじさんなのじゃよ。お前さん、これをプレゼントするから、ぜひ使ってみてくれたまえ。ありがとう。それさえあればもうね、5時間は消費できるね。そうじゃ、お前さんを立派な地下アドベンチャーに育て、地下ベンチャーについ育ててやろう。ついてくるがよい。ほんとに、これだけでマジで何時間潰れると思ってんのって感じ。地下の世界に行くのは簡単。外で探検セットを使うだけ。部屋の中や洞窟では使えない。では早速使ってみるのじゃ。
これショートカット入れとかないと。勝手に動いてる。おお、回転しなくなった。昔回転してたよね。おい、ヒョウタがいるんだけど。あ、もし登る、もしかしてここ初めて来た。ようこそ新王とか言って、新王地方の地下大洞窟。ここは新王の地下に広がる巨大な地下空間さ。え、こんな広いところで何をしてるのかって。うん、難しい質問だな。なんたってこの地下大洞窟では何でもできるし、例えば化石を掘ったり自分の秘密基地を作ったり、詳しいことは白帯の地下おじさんに聞いてごらんよ。それから地上に戻るときは Y だよ、 Y。 じゃあね、またどこだかで会おう。あ、帰ってった。帰ってくときはやっぱくるくる回るんだ。うわ、自由行動きた。え、これ待ってて、あのティティティーンってやつができなくない？あ、 R1 か。R1 じゃないか、 R か。やってみよう、試しに。メモが挟んであった。いや、わかるわかるわかる。わかるって。壁の中に大きな。これさ、でもなんか、てててんができなくな。おぉ !L2 で勝手にやっちゃった。ここないのか。じゃあ、ここら辺かな？なんもね。待って。まずいね。なんもないじゃん。え、マジなんもないんだけど。え、嘘でしょ。え、なんもないって、嘘でしょ。あ、この下もまだあんのか。あー、これ何、なんだっけこれ。もう忘れたわ、思い出せね。これ何、これさっきよりでかいじゃん。まだこれハンマーでいけんな。ハンマーでいける、ハンマーでいける、ハンマーでいける。ここからはハンマーじゃなくていい。ベニタマだっけこれ、単純に。うわ、待って、これ何、元気の塊かこれ。違うな、プレートだ。いけねえわこれ、多分無理だよね。あ、いける、これ、いける、オッケー、いけたー。これで終わりか。何が取れた。ベニタマ S、 ベニタマ L、 黄色いかけら。何使うっけ、もう思い出せねえな。BGM だけは本当にすんなり体に入ってくるけど。染み渡るわ、体中に。で、ここが？うわー、これか、噂の。いるかな、欲しいポケモン。あ、そんなドラクエチックな。ぽわー、ぐちょぐちょぐちょがおる。ちょっと一旦する。でもやっぱ過去作のやつもいるってことだよな、こんなか。おいおいおい、めっちゃ追いかけてくる。いやー、地面のところにはいなかったか。いやー、ちょっとこれもうハテナ。リグだ。何？何それ？ん？何？何だったのそれ？その上の洞窟も行ってみたい。いや、どこに？何これ？何このディグダ。うわ、めっちゃ広いじゃん、やば。え、もうこれもう永遠にやってられるんだけど。え、何、こんにちは、ユキです。地下に潜ってレーダーで探検なんて、潜水艦みたい。誰ユキって。ここはユキがいるからユキ。あ、地下水脈。あ、また水脈だ。あー、また同じように。お、コダックいる。かわいい。あ、待って。戦いになっちゃう。おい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 。これは野生と同じだろ。ダメです。逃げます。ここあれか。砂漠じゃなくて、あれなんだな。地面タイプだな。これさ、絶対ミミロル先頭にしといた方がいいね。即逃げれるから。おい、ほら、こうなっちゃうからさ、ミミロル先頭にしとこ。まだ弱くて使えないかもしれないけど。適材適所。に、完全に逃げれるっていうのは、それもそれで強いから。しかも、いつか立派になるから、こいつは絶対。コダックが可愛い。めっちゃ突っ込んでくるやん、コダック。え、あとどこに行ける？大洞窟全部巡ろ。大洞窟っていうか、ハテナの場所全部巡るわ。とりあえず。化石掘りながら。あ、またユキがいる。こんにちは、ユキです。豪華な石の箱見つからないかな。何、ユキ誰。
よし、掘るぞ。化石掘り出するぞ。大きな反応2つ発見。ないね。あった。1個発見。これ2個目、難しい、これ。あ、これ、黒いプレートみたいなやつだっけ？なんだっけ、これ。これ、じゃあ、探しちゃってても意味ないやつだっけ、これ。え、泣くね。泣くね。影も見えんかったけど。やばい、ちょっと待って。ダメだ、全然見つけれんかった。1個しかない。緑玉そのまんまだった。とりあえず右側のあそこ行ってみよう。ハンマーマジで無限じゃん、この無限に遊べるんだけど。これ何？ディグダは何なの？何があんの？見つけると。ここは何がいる？広めの空洞。ここは何だ？何タイプがいるんだ？またコダックだ。どういう判定で。あ、ミミロルいる。ここにもミミロルいるんだ。へえ。なんかここだと何が違うんだろう。おお。結構いろんな種類のポケモンがいるね。特に何タイプっていうくくりがなさそう。何あれ。あ、花か。敵に見えた。敵というかポケモンに見えた。石粒てもいると。まあでも特に他になんかいるわけではなさそうだね。次行こう。何これ、なんだこれ、なんだこれ、なんだこれ。え、本当に知らないもの出てきたんだけど。何これ。え、あ、トラップだ、あれだ。そうか、罠とか仕掛けれたな。うわ、懐かしい。おお、もう一人でやってるから何も意味ないよ、そんなのゲットしても。いやー、誰かに罠仕掛けてーよー。あ、全部ゲットできた。何トラップだろう、これ。青玉、紅玉？何トラップ、今の。綺麗な石の箱。え？何それ？思ってたのと違った。グライオンの石像。そんだけかい。あれから、あれを、なんていうの？いや、しないです。危ねえ。勝手に回復させられるとこだった。いやー、グライオン、あれ、黒金の博物館行ったら、復活させてくれないかな？リバイブしたいんだけど。これ何？なんだこれ？またあったぞ。石像。これ何？水タイプの銅像が手に入るってことか。なんだろう、何の銅像かな。パールキアだったりするかな。青めっちゃ大きかったんじゃん、眩しい。おお、マンタイン、かわいい。マンタインってかわいいよな。結構好きな部類だわ。さあ次は、待って、マジで無限にやってられるな。これ今日ここで終わりだな。地下を巡って終わるわ今日。あー、待って、ミスった。氷タイプ予想するわ。雪の王しかないでしょやっぱり。でも過去作もあるからな結局。え、いないいない。あ、いた。 OK、 2つともゲッチュー。ちょっと危なかったけど、やり方。さあ氷タイプは何が出るかな。あ、でも雪わらしとかでもいいな。グレイシアの石像、もうテンションバチ上がりなんだけど。いや、いいね、楽しい、本当に。もう一生やってられるわ。こんなんだったな。お、でけえ。うわ、あと上だなこれ多分。さあさあ、一通り化石を掘ったところで、次のここは何のタイプがいるところでしょうか。あ、また同じだな。広めの空洞。結構タイプに縛りがないタイプ。感じのやつ、サイフォンか。でけえな。ミミロルがめっちゃ来た。めっちゃ来てる。
あとはなんかこの左上の40分の3ってなんだろう。何3つやった ?40 個化石掘れる場所があるのか、なんだろう、わかんないな。うわーこれはでかい。これは4つ全部取れるチャンスだよ。電気だ。あー何がいいかな。レントラーとかはやっぱ欲しいよね。自分が持ってるポケモンはあるね。でかいね。いいよ。わ取りきれねえ。ここら辺叩いて。じゃあうわそうなっちゃうか。ここら辺はない。この辺はなんだ。これこれなんだっけ。あ元気のかけらか。元気のかけらはマジでいらないから、マジでお金にしかなんないから本当にいらないんだよね。だとするとこの下になんかあったりする。へえ、なんもないじゃん。元気のかけらは本当にいらないんよ。一応取っとくか。まあどうせ取るもん他にないし。ないかった。あと一個何だったんだろう。元気のかけら本当にいらない。マジで使わないんだけど。これなんだろう。いいね。結局こいつが一番テンション上がるんよ。ピカピカが。さあここは広めの空洞。また同じだな。特に縛りのないタイプの。あポリンクここにもいる。これってさシンボルエンカウントだけどさ、色違いもちゃんとそう表記されるのかな。どうなんだろうね。多分当たってみないと分かんないパターンだよね、色違いって。こういうのなんだこれ。緑のプレート。あと何個だ、あと何個だったっけ、忘れちゃった。あハートの鱗。技思い出しか。まあでも技思い出すのはどうしようか悩んでるんだよね。ちょっとねずるい気がするんだよな。 PP 回復できちゃうから。あれはちょっとね何とも言えないよね。ずるいよね。今ぽったいしがだって水鉄砲思い出したらちょっとずるいもんな。ちょっとなしだよな、やっぱり。なしか、なしだな。技思い出しはなしかな、多分。なんか、ちゃんとした理由がない限りは、なしだな。さあ、ここは？お！地面とかがいそうな感じ。スコルピ。なんか、ちゃんとアイテム落ちてんじゃん。これ何？金玉だ。いらねえ。いやここいいね。なんかあれいそうじゃん。イワークのサイズ感おかしいだろ。あいついそう。なんだっけ名前忘れたわ。フライゴン。フライゴンの進化前なんだっけ。サンドラーじゃなくて忘れた。これ出入りすれば、あリングマとかいるんだ。へえリングマじゃないか。あれなんだっけ。名前忘れたんだけど、リンクマ進化後だっけ？忘れちゃった。これ出入りするだけでやっぱり変わるならちょっと出入りしてみたいね。さあ端っこまでやってきたけど、この右上にあるひときわでけえ扉は、扉じゃない部屋はなんだ？何があるんだこれ？絶対なんか特別な部屋でしょ。断崖の大洞窟。ん？特になんか変わった様子はないけどな。ちょっと広いだけ？で、普通の部屋？なのか？そんなことあるか？何か違うんじゃないのか？何も違わなさそう。本当に？なんかあるでしょ、きっと。なんかあると思っていいよね、これ。ダメ？なんもないこれ。こんだけやっといて。おい、邪魔だ。電撃波でゲットしたんだけど、マジで？あ、そういうことか。アイテムがあるんだ。あー、なるほどって思ったら、なんか縦トップスやん、これ。よく見たら。ここ出ないかな？俺の欲しいやつ。ちょっと一体欲しいやついるんよ。でも出ないだろうな、きっと。
いやーでもちょっと欲しい、そこだけ調べてーなー。いやー、えそんなのいんの。いやマジか。いやアブソルもねめっちゃ好きだよ、めっちゃ好きだけど、めっちゃ好きだけど、アブソル今回そんな捕まえるつもりなかったわ。全然いるんだそんなのも。じゃあまだ望みあるかもな。出ない、出る可能性あるかもしれんな。アブソルが出るんだ、マジか。まあさすがに出なさそうだな。ちょっと何回かな、30分ぐらいかな、ちょっとぐるぐる回ってたんだけど出なさそうなんで諦めます。ここは一旦潔く。これ何、何かめっちゃ気になる。ここで、うん、ちょっとやってるとキリなさすぎちゃうんで、どうしようかな。反対側のでかいとこ行って終わろうかな。さあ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 、近づいてきたぞ。こっち何があるんだろうな。そもそも何系の洞窟なんだろう、何タイプが多い洞窟なんだろうな。そこから気になる。お、水と草だね。チューリムがめっちゃいる。あ、またいい技マシン手に入るんじゃない。キノコかい、キノコかい。チューリムがマジで分かりにくいな。おー、グレックル。え、ペロリンがいるんだけど。あー、種マシンガンはいらねえな。でもペロリンガだ。こいつペロリンガってこんな尻尾長かったっけ。チュリムがめっちゃいるね。あとで水タイプは意外と少ない。ポダックぐらいだな。ポダックが意外と俊敏だな。まあそんなもんかな。あんまりレアなやつは特に見れなかったな。最後の最後にあそこだけ見るか、右側だけ。ちょっともうね全部気になっちゃう。地下大洞窟オンラインも後でやってみようかな。何が起こるんだろう、インターネットでやると。広めの空洞、これもまあまた何でも詰め込めパターンの洞窟かな。そうだね、そうっぽいね。何でも詰め込めパターンだね。まあそんな感じだな。お、アイテムある。それだけは。不思議な飴か、ちょっとずるい気もするが、使うかは分かりませんが一応取っとこう。というわけで今日はここまでかな。今日はというか今回はここまで。ちょっと地下大洞窟楽しすぎる。裏で化石掘りしまくろっかな、ちょっと。で、また、欲しいポケモンが一匹いるんだけど、どうやって出すかがちょっとわかんないんだよね。そこだけ、ちょっと心もとないというか、なんというかっていう感じだけど。まあそんな感じで。今回はここまでで終わろうと思います。また次回お会いしましょう。バイバイ。